純潔の時間が短かったのでホテルで化粧してきて、それで今ウォームアップが終わってこれから純潔が始まるところなんですけど、とにかく自分の力をちゃんと出し切って納得できる出来が踊れればいいと思います。注意されたので、その注意された部分をちゃんと踊れるようにしたいと思います。で今はなんか時間が変更になっちゃって、最初は分けてやってたからクラシック、本当はもうすぐクラシックの後コンテだったんですけど、結構コンテまでまだ時間があるので、まあ、体調をちゃんと整えてコンテンポラリーの審査に挑みたいと思います。コンテンポラリーの審査が終わって、自分ではよくは覚えてないんですけど、でも自分なりにちゃんと練習してきた成果を発揮できたと思うし、まあ、結果本当にどうだかよくわかんないんですけど、